わらしべ長者。昔、お金持ちの娘と貧乏な男が恋に落ちました。二人は結婚したかったですが、お金持ちのお父さんは許しませんでした。男は何度も何度も頼みました。それでお父さんは困って言いました。ここに藁が一本ある。この藁で1000両稼ぐことができたら、娘との結婚を許してもいい。それは無理だ。お父さんは私が娘さんと結婚することを絶対に許さないのか。と男は思いました。もらった藁を持って歩いていると、藁の先に蝶が止まりました。それ、もらってもいいですか？赤ちゃんを背負った女の人が男に言いました。この子はよくぐずります。今も泣いていました。でも、それを見たらすぐに笑いました。だから。そうですか。いいですよ。どうぞ。かわいい赤ちゃんですね。男は蝶が止まっている藁を赤ちゃんにあげました。赤ちゃんは喜びました。それでお母さんも喜んで言いました。ありがとうございます。代わりにこのハスの葉をあげます。ハスの葉は大きいですから日傘になります。男は喜んでそれをもらいました。ハスの葉を持って歩いていると、しばらくして雨が降り出しました。おばあさんが急いで歩いてきました。傘を持っていませんから濡れています。どうぞ、これ、使ってください。男はおばあさんにハスの葉をあげました。ありがとう。でも、あなたが濡れますよ。私は構いません。優しいですね。お礼に味噌をもらってください。おばあさんは男に味噌をあげました。味噌を持って歩いていると、しばらくして雨は止みました。夕方になりました。もうすぐ夜になりますが、寝るところがありません。男は困りました。すると、近くの畑で働いていた女の人が言いました。道に迷いましたか？今晩寝るところはありますか？いいえ。でも大丈夫です。木の下ででも寝ますから。あらあら。じゃあ、私の家に泊まりませんか？貧乏ですが、屋根はありますよ。それで、男はその人の家に泊めてもらいました。次の朝、その人は朝ごはんにお粥を作ってくれました。味がなくてごめんなさいね。うちは貧乏で味噌もありませんから。じゃあ、この味噌どうぞ。男は一晩の宿と朝ごはんのお礼に味噌をあげました。女の人はとても喜びました。そして男にカミソリをあげました。亡くなった夫のものです。私は使いませんから、どうぞ。男はカミソリをもらって、その家を出ました。しばらく行くと、川で浪人が釣りをしていました。ひげが長い人でした。私はカミソリを持っています。どうぞ使ってください。浪人はそのカミソリを借りて、ひげも髪も全部剃りました。私は今日から僧侶になります。もう刀はいりません。
すみませんが、このカミソリと刀を交換してくれませんか。それで男は浪人にカミソリをあげて刀をもらいました。男が刀を持って歩いていると、大名の行列が通りました。男は刀を置いてひれ伏しました。大名は男の刀を見てすぐに気がつきました。それは素晴らしい名刀でした。その刀を私にくれないか。代わりにお前に1000両やろう。男は1000両箱をもらいました。それでその1000両箱を持って男は金持ちのうちに戻りました。男が本当に藁一本で1000両稼ぎましたから、お父さんは考えを変えました。意外に才能がある男だな。よし、娘との結婚を許す。それで男はお金持ちの娘と結婚することができました。男は一生懸命働いて、もっとお金持ちになって、愛する人と一緒に幸せに暮らしました。